話題出すの。でもな、意外と一人でもな、してもな、暇じゃないんだよ。焚き火の場所ったら。入ってきたな。よう思いよるけん。あんまり焚き火しとるとこおらんの。やっぱファミリーが多いから。あそこはちょっとしょうがない。でもやっぱ炎にも写真写りのいい方